平成の不動産バブルが崩壊して以来、日本経済は長期にわたって低迷していると同時に、低インフレあるいはデフレの状態が続いています。このプレゼンテーションでは、そもそもデフレはなぜ望ましくないのか、その理由を説明した後、これまでの日本のリフレ政策の効果を検証しつつ、物価が上昇する以上に国民の所得が増える良いインフレを実現するには何をすべきかを論じます。第1章、デフレはなぜ望ましくないのか。バブル崩壊後のデフレをデータで確認しましょう。このグラフの赤線は消費者物価指数前年同月比を、青線はかつて肯定歩合と呼ばれた政策金利を表しています。バブル崩壊前と後とを見比べてください。1973年から第一次石油危機が、1979年から第二次石油危機が始まり、物価が急上昇しました。1985年のプラザ合意以後、急速に進んだ円高によって一時的にデフレに陥ったことがありましたが、バブル崩壊前の日本の物価上昇率と金利は総じて高かったと言えます。ところが、バブル崩壊後、物価上昇率が低下し、マイナスとなる時期も多くなりました。緑の矢印で示した時点は、消費税を導入したり、増税したりした時期で、見かけ上消費者物価が上がったように見えますが、実際はそうではありません。2008年に原油価格が高騰した時期を除いて、物価上昇率は30年近く 2% を切る低い水準にとどまっています。長引く低インフレを反映して、政策金利もゼロ近くに張り付いています。いわゆるゼロ金利政策です。ほとんどの経済学者はデフレを有害とみなしていますが、中にはデフレでも問題はないと考える人もいます。確かに所得が半減しても、物価も半減するなら生活には困らないし、逆に所得が倍増しても、物価も倍増するなら豊かになったとは言えません。17カ国の1820年から2000年にかけての期間における5年ごとのインフレ率と生産高の実質成長率の相関性を調べた研究によると、回帰直線の傾きは 0.08 で、相関性がほとんどないという結果になりました。もとよりインフレ率が高ければ高いほど実質経済成長率が高くなると信じている人はいないのですから、そうした分析には意味がありません。5% 以下のインフレ率に限定して相関性を調べた研究によると、平均インフレ率が 1% 上昇すると、平均年間成長率が 0.32% 上昇することが示されました。デフレよりも穏やかなインフレの方が経済成長にとって好ましいということです。ただし、相関性があるからといって因果関係まであるとは言えません。因果関係があるかどうかを調べる上で手がかりとなるのがグレンジャー因果検定です。これはある時系列グラフ X 上の値が別の時系列グラフ Y 上の後続値を予測できるかどうかを調べる統計的検定です。グレンジャー因果検定を用いてデフレと不況の予測的因果関係を調べた研究があります。その結果がこれです。1のヒストリカルデータは1820年から20世紀の末にかけての15カ国のデータで、2のポストウォーデータは世界銀行が公表している1960年から2001年の94カ国の実質 GDP と GDP デフレーターのデータです。
どちらのデータでも Recession before Deflation、デフレに先行する不況、Deflation before Recession、不況に先行するデフレのグレンジャー因果性に 1% レベルでの統計学的優位性が認められました。これは要するに不況ならデフレとなり、デフレなら不況になるといういわゆるデフレスパイラルの存在を実証したということです。グレンジャー因果性は単なる予測的因果関係に過ぎないので、これを本当の因果関係と認定するには、デフレスパイラルの理論的な説明が必要です。デフレスパイラルは、物価の下落が所得の減少をもたらし、所得の減少が物価の下落をさらにもたらすというようにしばしば説明されますが、冒頭で指摘した通り、それだけなら何の問題もないはずです。デフレで真に問題となるのは、物価の下落そのものではなくて、物価の下落が続くことで、人々が負のインフレ期待を抱くようになることです。これからも物価が下落する、つまり貨幣価値が上昇すると人々が予想すると、人々は消費や投資や融資など貨幣の使用よりも泰造を先行し、その結果生産が縮小するのです。すると失業率が増え、平均所得が減少し、物が売れなくなって、さらに物価が下落するという悪循環になります。このように予想の自己実現によって生産が縮小し続けるがゆえに、デフレは有害なのです。デフレから脱却するために何をすべきか。それが今回のテーマですが、それを論じる前に、日本政府や日本銀行がこれまで何をしてきたのか、そしてその効果はどうだったのかという過去の検証から始めたいと思います。第2章、量的金融緩和は有効だったのか。中央銀行によるリフレのための政策は金融緩和です。金融緩和の伝統的手段は政策金利の引き下げでした。ところが1999年以降、政策金利がゼロ近くにまで下がり、これ以上下げる余地がなくなったことから、日銀は非伝統的金融政策の採用を余儀なくされました。非伝統的金融政策とは、国債の買い切りオペで日銀のバランスシートを拡大させる量的緩和や、国債だけでなくコマーシャルペーパーや社債などの民間のリスク資産をも購入する質的緩和などです。2000年に米国でドットコムバブルが崩壊したのを受けて、2001年に早見勝日銀総裁によって初めて量的金融緩和が実施されました。ただし、オペの対象となったのは金利がほぼゼロの短期国債に限られていました。2008年にリーマンブラザーズが破綻して世界金融危機が深刻化し、さらに欧州債務危機が発生した2010年には、白川正明総裁によって質的金融緩和が実行されました。コマーシャルペーパー、社債、ETF、J リートなどを幅広く買ったので、包括的な金融緩和政策と呼ばれました。しかし、これらの非伝統的金融緩和は規模が小さく、効果は限定的でした。当時の日銀は、目標インフレ率を 0% プラスアルファに設定していて、本格的なリフレ政策には及び腰だったからです。この状況を大きく変えたのが、2012年に発足した第二次安倍内閣、およびこの内閣によって任命された黒田東彦日銀総裁です。黒田総裁は就任後の金融政策決定会合でこう宣言しました。
日本銀行は消費者物価の前年比上昇率 2% の物価安定の目標を2年程度の期間を念頭に置いて、できるだけ早期に実現する。このため、マネタリーベース及び長期国債 ETF の保有額を2年間で2倍に拡大し、長期国債買い入れの平均残存期間を2倍以上に延長するなど、量、質ともに次元の違う金融緩和を行う。この声明から黒田総裁の量的質的金融緩和は異次元緩和と呼ばれるようになりました。日銀がマネタリーベースを増やすことで本当に物価を上げられるのかどうかをめぐって経済学者の間で意見が分かれています。黒田総裁のように可能と考える立場は外生的貨幣供給理論と呼ばれます。その根拠は貨幣数量説です。フィッシャーの交換方程式、通貨供給量×貨幣流通速度イコール物価×取引量に従うなら、貨幣流通速度と取引量が変化しない限り、通貨供給量を大きくすることで物価を引き上げられるはずです。これに対して内生的貨幣供給理論は、日銀がマネタリーベースを増やしても、日銀の当座預金という帳簿上の数字が増えるだけで、通貨供給量は増えないと主張します。これらの変数は民間の資金需要という市場経済の内部の変数に依存し、中央銀行が外部から変えることはできないという意味で、内生的貨幣供給理論と呼ばれています。では、外生的貨幣供給理論は、どのようなメカニズムで量的金融緩和が物価を上昇させると考えているのでしょうか。異次元緩和が物価を上昇させる経路を図で説明しましょう。日銀が買いオペでマネタリーベースを拡大すると、市中に流通する債券が減少し、債券価格が上昇して、名目金利が低下します。また、期待に働きかけるインフレ目標へのコミットメントにより、期待インフレ率が上昇します。すると、名目金利引く期待インフレ率である実質金利も低下します。金利が低下すると、借金したいという資金需要が増えます。もともとゼロに近い金利なので、大した効果はないと思うかもしれません。しかし、期待インフレ率がマイナスになるデフレの時は、実質金利が高いので、その低下は資金需要を増大させるのです。また、債券の金利が低下すると、資産運用難からマネーがリスク資産に流れ、株価や不動産価格など資産価格が上昇します。異次元緩和では、日銀が ETF を購入するので、それによっても株価は上昇します。為替市場では円の金利の低下から円安が帰結します。これがさらに何をもたらすかを考えましょう。資金需要の増大は当然のことながら融資を増大させます。資産価格が上がると資産効果により資産家が消費を増やします。株価の上昇により企業は設備投資を増やします。企業価値を資本の再取得価格で割った値を当便の Q といって、相場が好転してこれが1より大きくなると、つまり金を持っているよりも投資した方が評価されるようになると、企業による設備投資が増加します。円安は輸入品の価格を押し上げ、国内企業の輸出競争力を高めます。これもまた企業の設備投資を後押しします。融資が増えると信用創造によりマネーストックが増えます。また個人が消費を増やしたり、企業が投資を拡大したりすると
需給のデフレギャップが解消するので、物価が上昇します。輸入品の値上げももちろん物価上昇に貢献します。このように異次元緩和は間接的な方法によってではありますが、物価を上昇させることが理論的に説明できます。では、黒田異次元緩和は理論通り日本の物価を上昇させたのでしょうか。このグラフは2004年4月から2021年10月にかけての消費者物価指数と企業物価指数の前年同月比の推移です。2013年4月に異次元緩和が始まって以降、それまでマイナスであった消費者物価指数と企業物価指数の前年同月比はプラスに転じ、わずか1年で目標としていた 2% 近くにまで上昇しました。ところが2014年4月に消費税を 5% から 8% に引き上げた後、2015年のチャイナショックや2016年まで続いた原油価格の暴落などの外部環境の変化もあり、どちらの物価指数の変化率も下落傾向になりました。黒田総裁が掲げた 2% の目標が実現しなかったことから、もともと量的金融緩和の無効を主張していた内省的貨幣供給理論の提唱者たちは、異次元緩和が失敗に終わったと結論付けています。果たしてこのことはマネタリーベースを増やしても貨幣供給量、日銀が言うところのマネーストックは増えないという内省的貨幣供給理論が正しいことを示しているのでしょうか。このグラフは2004年4月から2021年10月までのマネタリーベースとマネーストックの前年同月比を示したものですが、異次元緩和により青線のマネタリーベースが大幅に増えたのにもかかわらず、赤線のマネーストックはほとんど変化していないように見えます。しかし、このグラフは単にマネーストックの変化率がマネタリーベースの変化率ほど大きくないことしか示していません。そこで2つのデータセットを標準化して比べてみましょう。これである程度連動性が見えるようになりました。2006年の量的緩和解除でマネタリーベースが減らされるとマネーストックも減りました。2011年の東日本大震災直後は大幅に増やされましたが、効果は限定的でした。しかし、2013年から始まった異次元緩和によるマネタリーベースの増加は、その比ではなかったことがこのグラフから読み取れます。マネタリーベースの急増に伴って、マネーストックも増加に転じましたが、2014年の消費税増税により減少に転じています。2020年には新型コロナウイルス感染症緊急経済対策として特別定額給付金10万円が給付されるなど多くのマネーがばらまかれた結果、量的金融緩和以上にマネーストックが大幅に増加したことがわかります。標準化したグラフでも、なおマネタリーベースとマネーストックの変化率はそれほど連動していないと思うかもしれませんが、両者の相関係数は 0.462 ですから、マネタリーベースとマネーストックには一定の相関性があると言えます。つまり、外生的貨幣供給理論は間違いではないということです。異次元緩和に効果があったことは、日本のインフレ率と世界のインフレ率を比較することでも確認できます。日本、世界、先進国、すなわち OECD 加盟諸国の消費者物価指数対前年比を示したこのグラフを見ると、赤線で示した日本の物価変動率は
世界あるいは先進国と比べて、アベノミクス以前はかなり低い水準にあったのが、アベノミクスが始まった2012年以降、差が小さくなったことがわかります。2011年以降、世界的にデフレ圧力が強まったのにもかかわらず、日本は比較的よく検討したと言えます。もとより異次元という触れ込みから予想されるほど大きな効果はなかったのも事実ですが、その原因は第一の矢ではなくて第二の矢、すなわち財政政策の方にあります。このグラフは一般会計の歳出と税収と公債発行額の推移を示したものです。アベノミクスが始まった平成24年度以降、最後のパンデミックが発生した令和2年の時期を除いて、歳出が抑制される一方で、税収が増え、結果として公債発行額が減少したことが確認できます。安倍首相が公約に掲げた国土強靭化のための歳出拡大が頓挫したのにはやむを得ない事情があります。もともと東日本大震災からの復興需要が大きかったのに加え、2013年には東京オリンピックの開催が決まり、これ以上建設需要を増やし、人手不足を深刻化させられなくなったからです。それでも安倍首相には減税という手段で第二の矢を実行できたはずなのですが、安倍首相の頭にはこの選択肢はありませんでした。その結果、アベノミクスの成果は中途半端に終わりました。例えるなら、第一の矢である金融緩和では、緩和という暖房をつけながら、第二の矢である財政政策では、増税という冷房をつけたのです。暖房と冷房を同時に稼働すると室温は上昇しません。反リフレ派は室温が上がらなかったのだから暖房には温度を上げる効果がないというのですが、もちろんそうした主張は間違いです。他の条件が同じなら暖房は温度を上げます。それゆえ室温を確実に上げるには増税する代わりに減税すべきです。両方を暖房にすれば確実に室温は上がります。次の章ではこの観点からリフレ政策はどうあるべきかに関する私の提案を述べたいと思います。第3章、減税と量的金融緩和の相乗効果。デフレにどう対処すべきかに関して日本には3つの立場があります。財政均衡派、リフレ派、MMT 派という立場です。ここでいうところの財政均衡派とは、財務省や黒田総裁以前の日銀など、デフレ対策に消極的な立場です。リフレ派は、日本では上げ潮派と呼ばれている立場で、マネタリスト、新自由主義者の影響を受けています。MMT 派は、ケインズ経済学の流れを組む人たちで、国家主義的あるいは社会主義的傾向があります。リフレ派と MMT 派とには、デフレ対策に積極的という共通点があります。これに対して黒田総裁以前の日銀はデフレよりもインフレを警戒していました。また財務省は今に至るまで経済は成長しないものと決めつけて増税ばかりを主張しています。彼らはリフレ派のデフレ対策も MMT 派のデフレ対策も通貨の信認や財政の健全性を無視する暴論という点で同じように間違っていると思っています。しかし、2つのデフレ対策の間には大きな違いがあります。まず、
量的金融緩和の有効性についての見解が異なります。リフレ派が外政的貨幣供給理論を支持して財政政策に変更がなくても、量的金融緩和単独のリフレ効果を認めるのに対して、MMT 派は黒田総裁以前の日銀のように内政的貨幣供給理論に基づいて量的金融緩和単独のリフレ効果を否定します。それ以上に大きな違いは財政政策の中身です。リフレ派が減税を主張するのに対して MMT 派は財政支出の拡大を主張します。財政均衡派、特に財務省は増税とセットなら財政支出の拡大を支持しますが、MMT 派のように財政赤字の放置は容認しません。リフレ派と MMT 派との間には小さな政府を目指すのか、それとも大きな政府を目指すのかというイデオロギー的な対立があります。財政均衡派はイデオロギー的には中立ですが、財務省は自分たちの利権を拡大するために歳出と歳入の両方を大きくしようとする傾向があるので、どちらかといえば大きな政府を志向していると言えます。財政均衡主義ではデフレから脱却できません。MMT の場合、リフレは実現できるものの、大きな政府となる結果、経済が社会主義化してしまいます。そこで私は小さな政府という観点からリフレ派のポジションをとっています。リフレ派の理論の起源はミルトン・フリードマンのマネタリズムです。フリードマンは金利の引き下げに効果がなくなる流動性の罠から抜け出す方法として1969年の著作でヘリコプターマネー、略してヘリマネを提案しました。中央銀行が対価なしで紙幣を刷り、ヘリコプターで1人当たり1000ドルをばらまけば、貨幣数量説によりインフレになるというのです。日本政府が特別定額給付金として1人当たり10万円を給付したのはヘリマネの一種です。アメリカやヨーロッパでもパンデミックという危機的状況下で同じようなばらまきを実施しました。おかげで世界的にインフレとなりました。ただし、特別定額給付金のようなやり方でヘリマネを実行することにはコストがかかるという欠点があります。実際、国民全員に10万円を配布するのに1458億円強がかかりました。コストをかけて税を集め、コストをかけて金をばらまくぐらいなら、最初から税として取らない方が合理的です。リーマンショックが起きた時の FRB 議長ベン・バーナンキはヘリマネの現実的な実践方法として減税によって増発された国債を中央銀行が買いオペで引き受けることを提案しました。実はフリードマンも1998年に日本に対して同じような助言を与えていますが、FRB 議長の発言の方が影響力があるので、これをバーナンキ版ヘリマネと呼ぶことにします。日本の歴代首相は誰もバーナンキ版ヘリマネを実行しませんでしたが、私はこれが最も確実にリフレをもたらす最善のマクロ経済政策であると思います。減税と量的金融緩和とのポリシーミックスには単独の時よりも大きな効果があります。減税だけなら国債の増発により金利が上昇し、民間の資金調達を圧迫するクラウディングアウトが起きます。これはリフレにとってネガティブです。他方で量的金融緩和だけならすでに説明したように直接貨幣量を増やせないのでリフレ効果は限定的です。しかし
両方を同時に行えば、量的金融緩和により金利の上昇が抑えられ、減税により直接貨幣量を増やせるので、相乗効果によりクラウディングアウトなきリフレが可能となります。もとより、現在日銀が行っている異次元緩和にはいろいろ問題もあるので、是正策を提案したいと思います。黒田総裁は、量的質的金融緩和の効果が不十分であったことから、マイナス金利やイールドカーブコントロールといった3次元、4次元の緩和を追加しました。しかし、こうした名目金利の引き下げは、金融機関の収益を圧迫するのでやめるべきです。むしろ、減税で経済をインフレにし、名目金利を上昇させるべきです。インフレで名目金利が上昇しても、実質金利は上がらないので、経済の回復に悪影響を与えません。黒田総裁が質的緩和と呼ぶ民間の債券や株の購入もやめるべきです。政府が民間資産を保有することは経済の社会主義化をもたらすので好ましくありません。株を直接買わずに ETF を買っているので、政府や日銀が直接企業経営に口出すことはありませんが、それはそれで物言わぬ株主の増加によるコーポレートガバナンスの悪化という別の問題を引き起こすので好ましくありません。減税と一緒に行う場合、国債の買い切りオペだけでは十分なリフレ効果を発揮するので、民間資産まで購入する必要はないということです。次に、金融正常化で日銀に損失が出るという出口戦略に関する問題も取り上げましょう。インフレになって金利が上がると、債券価格の下落が日銀のバランスシートを毀損するという問題です。1997年の日銀法改正により、日銀が損害を被った時の政府による損失補填規定が廃止されました。日銀の独立性を強化した改正日銀法によって起きる問題なのですから、再び日銀の独立性を否定すればよいということになります。日銀の不利益は政府の利益ですから、政府と日銀とを合体させた統合政府全体のバランスシートで見れば問題は起きません。次に、減税はどうあるべきかを考えましょう。最も減らすべき税は消費税です。消費税はビルトインスタビライザー、すなわち自動安定化装置としての機能が弱いからです。所得税や法人税などの収益課税の場合、景気が過熱すると税収額が増大し、インフレを抑制する一方で、不況になると税収額が減少し、デフレを抑制するので、自動安定化装置として機能していることになります。財務省は不況で税収が減ると困るので、景気に左右されにくい安定財源として消費税を重宝していますが、これは財務省にとってのメリットであって、経済にとってのメリットではありません。デフレの時には、消費税のような消費を減らし、デフレを悪化させる税金ではなくて、人々に消費のみならず、投資や融資などでお金を使わせ、リフレ効果を発揮する税金、すなわちインフレ税を徴収すべきです。そしてインフレ税の徴収はバーナン基盤減りまでで可能です。バーナン基盤減りまでの財源は、シニョリッジ、すなわち通貨発行益です。シニョリッジには、マネタリシニョリッジとインフレ税シニョリッジの2つがあります。
マネタリーシニョリッジが通貨発行残高の増加分であるのに対して、インフレ税シニョリッジは通貨発行残高を増加させた結果起きるインフレによって目減りする債務の価値のことです。債務が目減りすることは債権者にとっては損失です。インフレで円建て資産が目減りするのは税を取られているのと同じことなのでインフレ税と呼ばれます。インフレ税は徴税コストがほぼゼロで脱税リスクもないことから優れた資産課税であると言えます。収益課税とインフレ課税を併用することで統合政府は過度なインフレとデフレという2匹のモンスターと戦う二刀流ビルトインスタビライザーを手にすることになります。好景気となりインフレが過熱すると所得税や法人税などの不労課税の税収が自動的に増えます。この徴税は増えすぎたマネーを吸収することでディスインフレ効果を発揮します。他方で不況になると不労課税の税収が減ります。統合政府はその不足をシニョリッジで補うので結果としてインフレ税というストック課税がなされることになります。この徴税は市中にマネーを放出することでリフレ効果を発揮します。2つの税が景気状況に応じて自動的にタイムリーに切り替わることにより政治家の恣意的で遅い裁量的判断に依存することなくデフレと過度なインフレを防ぎ 2% 前後のマイルドインフレが実現するというわけです。第4章金融政策の岩石理論と粘着理論。バーナンキ版ヘリマネに対する批判は量的金融緩和に対する批判と同様2種類あります。インフレ効果がないから無駄だという批判とインフレ効果がありすぎる、つまりハイパーインフレになるから危険という批判の2種類です。2つの批判は矛盾しているように見えますが、しばしば同じ人物がこの2つを主張しています。そこで日銀の原田豊審議員はこれを岩石理論と名付けました。坂道にある岩石は動かそうとしてもなかなか動かないが、一旦転がり出すと止まらなくなるのと同様に、物価を上げようとしてもなかなか上がらないが、上がり出すと止まらなくなってハイパーインフレになるというのです。果たして岩石理論は正しいのでしょうか。岩石理論の第一命題と第二命題を分けて、それぞれについて考えることにしましょう。まずは岩石理論の第一命題から見ていきましょう。ヘリマネのリフレ効果を否定する理論にリカードの中立命題があります。リカードの中立命題とは、赤字国債の発行を伴う積極財政は国債の元利払いのため将来増税が必要となるため納税者はそれを見越して貯蓄を増加させ結果として財政政策は効果がなくなるという定理です。例えば政府が選挙前に国民に10万円をばらまくヘリマネを実行しても選挙が終わった後財政健全化のためその金を増税で回収するだろうと納税者が予想するなら増税に備えて貯蓄するためリフレ効果を発揮しないということです。リカードの中立命題は経験的に実証されていないだけでなく理論的にも重大な欠陥があります。政府が債務をすべて清算しなければならないことを
前提にしているのです。借金は返すのが当たり前と思うかもしれませんが、政府の債務は民間の債務とは異なり、そうではありません。その理由を説明しましょう。普通の、つまり譲渡不可能な民間債務には、商品としての一般的な需要はありません。債権者への元利払いにしか価値がないので、全部返すことが望ましいのです。これに対して譲渡可能な公的債務には金融商品としての幅広い需要があるので、なくなってもらっては困るのです。その分かりやすい例が法定通貨です。国の借金をすべてなくすべきだと主張する人ですら、法定通貨を全部なくせとは言いません。しかし、法定通貨も公的債務の一種です。実際、国債も買いオペにより通貨に転換できます。前回のプレゼンテーションでも説明した通り、法定通貨には信用貨幣と商品貨幣という2つの機能があります。すなわち、納税で償還される債務証書としての機能と、決済サービスを提供する金融商品としての機能です。MMT は信用貨幣としての機能しか認めませんが、それでは納税で償還されるだけの通貨しか発行できないので、財政赤字を容認できなくなります。財政赤字による公的債務の累積が可能なのは、公的債務の証書である法定通貨には、金融商品としての需要があるからです。もしも国の借金をすべて清算しなければならないのなら、シニョリーチは最終的に存在しないことになります。言い換えると、借金をすべて清算しないからこそ、シニョリーチは財源になるということです。減り金で通貨供給量を増やしても、通貨供給が通貨需要を下回る間は、物価は上昇しません。ではシニョリーチはフリーランチかといえばそうではなくて、金融商品提供に対する対価と位置づけられます。通貨供給が通貨需要を上回ると、物価は上昇し始めます。この場合、シニョリーチの源泉はインフレ税ということになります。通貨供給が通貨需要を下回る間、物価が上昇しないことから、岩石理論の第一命題が成り立つように見えます。通貨供給が通貨需要を上回って物価が上昇し始めると、岩石理論の第二命題が主張するように、歯止めが効かなくなってハイパーインフレになるのでしょうか。岩石理論は国が借金をすべて将来清算することを前提にしています。人々が清算できると信じている間はシニョリーチはゼロなので物価は上がらないけれども、できないのではないかと疑い始めると債券価格が下がり始め、できないと決まった瞬間価値がゼロになる、つまりハイパーインフレになるということです。しかし、岩石理論は前提が間違っています。国の債務証書に金融商品としての需要が永続的にあるなら、国の債務はなくさなくても良いどころか、なくしてはいけないということになります。他の商品と同様、供給が需要を上回ると、価値が下落しますが、ゼロにはなりません。MMT もインフレが激しくなるまでは借金を増やしても良いと似たようなことを主張しますが、その理由を説明できません。それは MMT の貨幣論が間違っているからです。私の独自理論である法定通貨金融商品説なら理由を説明できます。
では、返さなくてもよい国の借金はどこまで増やせるのでしょうか。それは金融商品としての通貨に需要がどれだけあるかによります。経済が成長し、経済の規模が大きくなると、それに伴って決済サービスの需要も増えるので、通貨に対する需要も増え、より多くの通貨を供給できます。それゆえ、経済が成長する限り、シニョリージを恒久的な財源にできるということです。もちろん、貨幣量の増加速度が貨幣需要の増加速度を超えるとインフレになりますが、統合政府にはインフレを抑制する手段があります。すでに述べたビルトインスタビライザーに加え、金利引き上げ、国債の売りオペ、緊縮財政といった手段があります。それゆえ、物価は一度動き出すと止められない岩石ではないのです。原田は岩石理論を否定して粘着理論を提唱しています。粘着性のある岩石なら動きが遅くていつでも止められます。シニョリッジを財源にするということは財政ファイナンスということです。財政法第5条は財政ファイナンス、すなわち日銀による国債引き受けを原則として禁止しています。日銀が長期にわたって続けている国債の買いオペは事実上の財政ファイナンスですが、日銀は財政法第5条違反と言われないようにするため、財政ファイナンスではないと弁明しています。しかしこれは自衛隊は軍隊でないから憲法9条違反ではないという釈明と同じでかなり無理があります。どちらも変えなければならないのは現実から乖離している建前の方です。護憲派は憲法9条を変えて軍隊の存在を合法化すると軍国主義に歯止めがかからなくなり戦争になると危機を煽ります。同じように反リフレ派たちは財政法第5条を変えて財政ファイナンスを合法化すると放漫財政に歯止めがかからなくなりハイパーインフレになると危機を煽ります。果たして財政ファイナンスを合法化すると本当にハイパーインフレになるのでしょうか。このグラフは1934年から1955年にかけて東京の小売物価指数がどう変動したかを示しています。縦軸は第一次世界大戦が起きた1914年7月の時の物価を100とした相対値を対数メモリで表示しています。日本は1932年11月に赤字国債の日銀引き受けを始めましたが、1937年に日中戦争が始まるまで物価は安定していました。1941年に太平洋戦争が始まり、予算の規模が桁外れに膨れ上がっても、それほど物価は上がりませんでした。しかし、敗戦が濃厚になった1944年頃から急上昇し、終戦の年となった1945年からわずか6年で物価は100倍以上になりました。ハイパーインフレと呼べるかどうかは定義次第ですが、非常に激しいインフレであったことは事実です。しかしそれは空襲で生産設備が破壊されたところに、戦地や外地から国民が着の身着のままで戻ったことで、極めて大きな需給ギャップが生じた結果であって、財政ファイナンスが原因とは言えません。その証拠に日本と同様に財政ファイナンスを許容していたにもかかわらず、戦勝国ゆえに激しいインフレにならなかった国があります。それはカナダです。このグラフは1915年から
2020年にかけてのカナダの消費者物価指数対前年変動率を米国のと比べたものです。カナダのインフレ率は隣国の米国とほとんど同じであることがわかります。カナダの中央銀行、カナダ銀行は、1935年の設立から1975年までの40年間、国債の直接引き受けをしていましたが、それによって過度なインフレが起きたという事実はありません。ここから国債の直接引き受けを認めたからといって、ハイパーインフレになる必然性はないことがわかります。日本ももし戦争に勝っていたなら、カナダと同様に激しいインフレを回避できたことでしょう。では、ハイパーインフレはどういう時に起きるのか。その条件は、貨幣の価値を最終的に何が担保しているのかを考えればわかります。法定通貨とは、納税によって償還される債務証書ですから、その価値は税によって担保されています。故に法定通貨の価値がゼロに近づく典型例の一つは、納税者の生産力がゼロに近づく場合で、第一次世界大戦後のドイツやジンバブエがこの場合に当てはまります。当時のドイツやジンバブエでは、桁外れの金額の紙幣が発行されましたが、これはハイパーインフレの結果であって、その原因ではないことに注意してください。もう一つは政府の徴税能力がゼロに近づく場合です。フランス革命やロシア革命など、革命で権力者が権力を失うと、その権力者が発行していた通貨は価値を失います。ハイパーインフレは戦争や革命などの非常事態で起きるのが普通で、生産力も徴税能力もある国が単に財政ファイナンスを豪華するだけで起きる現象ではありません。日本で戦争や革命が起きる可能性は低いですが、それでも財政ファイナンスを認めると、世論に迎合するポピュリストの政治家が無節操なばらまきに走るので、インフレに歯止めがかからなくなると心配する人はいるでしょう。確かに民主主義政治では政治家は世論に迎合しようとする傾向があるのは事実です。しかし、だからといってインフレに歯止めがかからないということはありません。インフレが更新して国民から苦情が来るようになれば、ポピュリストの政治家はまさに世論に迎合するがゆえにインフレ抑制に乗り出すであろうからです。要するに、インフレに歯止めをかける上で重要な役割を果たすのは、財政ファイナンスの禁止や日銀の独立性の強化などといった形式的な規制の強化よりも、民主主義的なフィードバックということです。第5章、日本の所得を上げるための改革。これまでデフレから脱却する方法を述べてきました。リフレ、すなわち経済をインフレにするということは、貨幣価値を切り下げることですから、それほど難しい話ではありません。単に貨幣の量を増やせばよいだけのことです。難しいのは、インフレを良いインフレにすることです。所得以上に物価が上昇すると生活苦となるので悪いインフレです。物価以上に所得が伸びなければ良いインフレとは言えません。リフレから脱却する上で最も重要な政策課題は国民の所得を引き上げることです。そのためには低すぎる日本の生産性を今よりも高める必要があります。第3章でデフレ対策にはリフレ派の方法と MMT 派の方法の2つがあることを説明しました。
単に経済をインフレにするだけならどちらでも良いのですが、私が政府支出の拡大を主張する MMT のアプローチよりも、リフレ派の減り真似を支持するのは、減り真似の方が民間主導のリフレとなり、生産性が向上して所得が伸びる良いインフレを実現できるのに対して、MMT が推奨する政府主導のリフレだと、生産性が低迷するので、所得が伸び悩む悪いインフレになる恐れがあるからです。このグラフは1991年から2020年にかけての日本、米国、英国、ドイツ、フランス、韓国の平均賃金の推移です。他の国の賃金が上昇傾向にあるのに対して、赤線で示された日本の平均賃金だけが30年間横ばいで低迷しています。日本をデフレから脱却させるためには、単にマクロ経済的な環境を改善させるだけでは不十分で、賃金上昇を妨げているミクロの構造要因、すなわち終身雇用制度の改革が必要です。終身雇用では、労働者は賃上げよりも雇用を優先します。そのため、日本では不況になっても失業率はあまり高くなりません。これは良いことのように思えますが、失業対策を企業単位で行うと、時代遅れの産業から新しい産業への労働者の移動が妨げられるので、労働者を生産性の低い企業に固定させる結果となります。これでは社会全体の生産性と賃金水準が上がりません。いつまで経ってもデフレから脱却できないゆえんです。もしも解雇規制を緩和すれば、企業にとっての中途採用の敷居が低くなるので、転職が容易になります。生産性が低い企業の中には、従業員に逃げられて倒産するところも出てくるでしょうが、生産性が高くて高い賃金を提示できる企業に人が集まるなら、社会全体の生産性と賃金水準が向上するので、良いインフレを実現できます。雇用流動性が高まれば、賃金上昇率も高くなることはデータによっても裏付けされています。この散布図では、先進国22カ国の雇用流動性の低さと賃金上昇率の高さがプロットされています。横軸は2017年時点での労働者に占める勤続10年以上の割合で、縦軸は1997年から2017年にかけての20年間の平均の賃金上昇率です。数字はパーセント表示です。両者の間にはマイナス 0.63 の負の相関性があります。つまり10年以上も勤務し続けている従業員の割合が高ければ高いほど賃金水準は上昇しない傾向があるということです。なお、日本の位置はここで、米国の位置はここです。雇用流動性が低くて賃金が上昇しない日本と、雇用流動性が高くて平均賃金が 30% 上昇した米国という両国の対照的な違いを確認できます。終身雇用がデフレから脱却する上での妨げになっていたのにもかかわらず、安倍首相を含め歴代の首相たちは誰も解雇規制を緩和しようとはしませんでした。アベノミクスの成果が不十分であった第2の原因はここにあると思います。ここでアベノミクスの3本の矢に対する私の評価をまとめておきましょう。第1の矢である大胆な金融政策は正しいし評価できます。第2の矢である機動的な財政政策は看板倒れで終わりました。積極財政は1年目だけで、2年目以降は
消費税率を引き上げるなど緊縮財政となりました。これが量的金融緩和の成果を大きく損ねた第一の原因であることはすでに述べた通りです。第二の原因は民間投資を喚起する成長戦略という第三の矢にあります。しばしば成長戦略は構造改革と混同されますが、似て非なるものです。安倍首相が打ち出した成長戦略とは、政府が公的資金を使って特定の産業分野を育成する国家主義的なターゲティングポリシーで、これと新自由主義的なサプライサイド改革である構造改革は全くの別物です。アベノミクスで増えたのは非正規労働で、賃金が上がらなかったとよく言われますが、それも労働市場の自由化に踏み込まなかったからです。良いインフレをもたらす3本の矢をアベノミクスの3本の矢に変えて示すことで、今回のプレゼンテーションをまとめましょう。第一の矢は減税です。特にビルトインスタビライザーとしての機能が不十分な消費税を減らす、あるいは可能なら廃止します。第二の矢は減税によって発行される国債を日銀が引き受ける財政ファイナンスです。これはインフレ税としてデフレ経済をインフレにするビルトインスタビライザーとして機能します。第三の矢はマクロ経済的な環境の改善を前提に行う構造改革です。構造改革とは市場原理を導入することです。市場原理を導入しなければならない分野はたくさんありますが、とりわけ賃金を上げる上で重要なのが労働市場の自由化です。これら3本の矢を放つことで、物価以上に所得が上昇する良いインフレを実現できるというのが私の結論です。このチャンネルでは、私のコンテンツに興味を持ってくださる方に更新情報をお知らせする長井俊哉ニュースレターというメールマガジンを配信しています。登録するには japanese.nagaitoshia.com にアクセスしてください。完全無料でいつでも登録を解除できるのでお気軽に試してください。